待て。脱走兵部隊来たけど、21名もいる。バタニア石膏、お前は誰だ？この村の奴らさっさと銀貨やワインを駆け集めてくる。わかったか？いや、こいつはしまったな。勝てないっしょ。勝てんの？これ。まずは飛行。いや。待ってね、バタニアセ、馬だよ。ナイス。いきなりやった。そりゃそうだよね。バタニア聖騎戦士、トルネルコが討ち取った。おっと、騎兵。うわー、どうなってる。バタニア・フィアン、バタニア貴族戦士、めっちゃ強い連中だこれ。あいつ矢を拾ったな、今。勝てるのか、いける。いけちゃいますか。よし、あと敵がどこにいるかわからん。いた、あの騎兵だ。騎兵が2騎、2騎かどうかわからん。バタニア石膏を打ち取った。こんな強敵だったとは。バタニア石膏をもう一人打ち取った。貴殿だな。とんでもねえ野郎どもだ。脱走兵、ナイス。ほい、あとどこ。ああ、せっかく育て上げたのにな。どこっすか。探そう。やってくれた。あと一人石膏がいたようだが、勝てた。信じられない、あのバタニアの聖騎兵に。ちょっと場所が良かったな。大損害ですよ、トルネルコ部隊。何名やられた。トルネルコの部隊は志願兵、総兵、うわー、スタルジア戦士もやられたが、またバタニア雇わないとな。味方になってくれないかな。やっぱそういうわけにはいかんか。この人たちが、味方になってくれたらとってもありがたいですけどね。要領超か？そんなこと言ってる場合じゃないでしょ。おお、いいね。待て、使い古したコーチのショルダーファー。トルネルコ、かっこいい。432。使い古したし、めっちゃ強そうだが、これはちょっともはや、商人の格好ではない。これもいいけどな。商人っぽくないからな。コーチの手袋、いいね。ラッピングシューズ、ラッピングシューズの方がいいのか。激戦でした。打てない目戻って、
って、報酬を受け取ろう。大変だ。大変な勝負でした。こちらが約束した900デナル。こちらが約束した、私は商人だが、こういうことはいいですよ。あなたの財産を保管しといてください。私は行商でしっかり稼ぐんで、ね、これからも木材売ってください。そんな商人いるんですか。よかった、でも勝てて。あ、補充できる。なんか補充できるようになった。買い物、木材買っちゃう。あ、そうだ、容量超過してたんだ。エピクロテアにゴー。勝ててよかったっすね、本当に。クエスト、待ってね。前方から追い上げ8名。トルネルコパワー73。いけるっしょ。襲ってきたら。襲ってきたよ。やろ。やってやろうじゃないの。舐めたまねしてくれるわね。かっこいい。なんかいきなりかっこよくなった。さあ行くわよ、8名。ここから狙おう。ナイス。命中してくれた。奇跡の命中。お、全弾命中。奇跡。なんだって。撃ってくれてるか、移動兵。重なってた。味方のところに行った。土兵を下がらせる。行く。よーし、ナイス。おー、ランジャー柔道兵、ランジャー狙撃兵、いいね。容量超過、早く早くエピクロテアに戻ろう。到着でございます。取引をして、ひび割れた高品質の彫装、片手武器、両手武器、長さ230。ちょっとごめん、借りていいっすか。いつの間にあんな武器をゲットしてたんだ。よし、火事場へ入る。また精錬、うん、妖怪もできるな。妖怪もしちゃおう。おー、また手に入った。で、早速作ろう。やっと作れる。いいの作れないんだよな。ジャベリンを一個作ってみよう。お？すでにマイナスにならない。両手剣は？鍛造できないのはスタミナがないから。では、しばらくとどまる。あぶね。あ、食料がないかと思ったら、これは大丈夫だ。え、この都市の食料がないのか。しばらくとどまる。
舞台、なんかマークついて。おお、すげえ、バタリア石膏。囚人を採用するもちろんでしょう。すごい人が味方に入ってくれた。どこへ行こうというのかね。9名対11名。トルネルコ、ドラゴンクエストキャラバン隊に、騎兵が、あれ？ない。いたいたいた。騎兵が加わってくれてます。石膏も一緒に戦ってみよう。おお、長っ長っ。おお、戦いやすい。この長い、めっちゃ戦いやすい。この距離だと当たらない。あれ大丈夫か。もうちょっとこれ味方だけで勝てそうだな。さあ行ってくれ。すんげえ長いの振り回してるやつがいる。なんていうの、長打兵。いや余裕で撃破っすね。長い武器がまた上がるな。これなんだろう。ブレイスド、スキルの習得限界。なんすかこれ。ちょっとよくわかんない。カバリーって書いてるからカバリーにしようかな。よし、オッケー。ついでにここまで来たからスタチモナスで、スタチモナス寄ろうか。買い物。バターに穀物。そうでもないな。よし。片手剣も長いの欲しいな。長さ98、いいね。シンプルバスタードソード。作成されたジャベリン、ほら、718でなる。売る。トルネルコが作った、防具も作れたらいいですけどね、これ。作ったやつ結構高品質なのかな。で、火事場に入って。で、両手剣を作りましょう。おぉ。ランダムで、なんかいろいろ選べれるな。作れるね。やっぱ両手剣はまだまだか。ダガー、ダガーも作ってみよう。ハンジャルの刃。何か足りない。あ、待って、鋼鉄増えてる。なんで？お、片手剣作れるぞ、これ。武器率そんなに長くなくていいぞ。お、難易度40。行ってみようか、これ。行こう。いいね。これもう一個作る。待ってね、これか、歌詞であれだな。トルネルコの目標、結構簡単にクリアできそうだな。アイテム、作成された片手剣。フォルシオンの方がいいですが、やっぱ何と言ってもリーチですよね。よし。
これで OK。そっか、今思ったけど、さらにこれで、火事場に入って体力は、しばらくとどまるしないとダメだ。これ、ちょっと、高すぎるので、売る値段が。また作っちゃった。これを、すぐに溶解すると、どうなんですかね。これでいいんじゃないですか。で、やっぱりお金の方は行商プレイで貯めていくと。その作戦でどうですかね。その方が楽しいと思うんですけど。一回作ったら1100なんとかでなるって、ちょっと高すぎですよね。お、規則兵が仲間になってくれるぞ。追いはぎは、売っちゃう。妖怪で、作成されたものは全部。妖怪で、溶かしちゃおう。高すぎる。よし。ホールシオンも、妖怪。それか自分で作るかで、扱うかですね。火事場に入って、どんどん作っちゃう。投げ斧？投げ斧を作れるの？ほう。両手メイス。強そう。強そう、メイス。これぐらいの値段だったら、いいでしょう。95。こっちの方がいいな。フリーダメージ44。まあ、いいか。結構いろいろなものが作れるようになってきた。なんかあれですね、鍛造妖怪を繰り返しているだけで、結構いろんなもの作れちゃいますね。作ったものをまた溶かした、まさに練習。両手剣はちょっと高いから、片手剣にしとこうか。あ、でも鋼鉄がないんだ。だが、ダガーも鋼使う。あ、これでいいね。よし。もう一丁。OK。よし。で、取引をして。作成された両手斧が売られてる。誰か買ってくれる人いるのかな？作成されたダガー売ろう。OK。よし、じゃあ、おお、なんだ、山賊18名。いい相手だ。いい構想。負けないと思うが、ブリガンドがでもいるか。まあいいか。ブリガンドはトルネルコが引きつけて、それで勝負してみる。で、ウテライムで木材買って、オーモールで、売ってこよう。山賊ちゃん。待ってね。追いはぎ。追いはぎ、あの10名はどっか行ってほしい。穀物。セオルだ。カラドグの187機。12名対18名。相手は山賊ブリガンドがいる。だが稼ぎはでかい。距離を取ろう。もっと引こうか。とことん引こう。対ブリガンドで。で、この片手剣を試したい。よっ。あ、いか、そうか、騎兵がいたんだったら忘れてた。で、あいつはなんだ？あ、ちょっと今ビビってしまった。相手の長相を見て。そこ、よし。路上強盗。Infantry! Move! Horse forward!
ブリガンドのこのジャベリンの数を減らしていこう。おお、ほんと見事な偏差打ち。あ、食らうか、大丈夫か。行くぞ。ブリガンドはもう全部撃っちゃった。よし、騎兵特艦。おへ、こう。騎兵が一人増えるだけでこんなに戦いやすさが違う。あ、外しちゃった。いいね、うまく格好撃破できてる。いいよ。よし。山賊18名撃破。森族にはまだ勝てないと思うが、なかなかいい感じ。味方の被害。あれ、バタニア志願兵2人やられてる。そうですか。おお、路上強盗。バタニア三兵がバタニア小三三兵に。おお、やっぱ違うね。違うね。重厚な間に合わせのカイトシールド、重厚に変えておこう。セオルだか。セオルだね。穀物が安いな。ここで、4名。今2人やられちゃったから2人だけ採用する。で、この10名撃破しよう。で、その後木材買って、撃ってこよう。さあ、上ハギ10名。なんか頼もしくなってきた。一人ぐらいは減らそうか。よし。よし、あとは味方に任せる。いいね。撃破。犠牲者なし。お、ウテライムのコールさん、またなんか依頼があったな。その前に買い物。ああ、どうしようか。話聞こう。ウテライム近くの盗賊のアジト、トルネルコ、お久しぶりです。今回も世話に、何か困ったことがあると聞いたのですが。ここらの古い廃墟は道路を見渡しやすく、それでいて手が届きにくい場所にある。言うまでもなく盗賊たちが集まってくる。大将や通りすがりの旅人に地獄を与えている。この野郎どもを始末するものを探しているのか。そこにいる盗賊が偵察が甘い。向かってくる大規模な軍隊は簡単に回避してしまう。少人数の戦士で隠れ家に入ることができれば、不意をついて捕らえることができるだろう。あるいは10人ほどの戦士を連れたコンパニオンをこの仕事に割り当てれば、私が隠れ家に行き盗賊を迎えると。OK。コールさん、仕事を与えてくれてありがとうございます。ここか。
では行こう。